こんばんは。宮川夫婦です。はい、今日は最近あった面白いことをお話ししていこうかなっていうふうに思っています。うんうんうん、はい、夕飯食べながらね。そうね、食べながら。そう。で、今日用意したスパークリングワイン、軽井沢のあれは追分になるのかな、うん、LIS って書くリスさんかな、リスワインさんで、うん、初めて行ってね、うんうん、買ってきたんだよね。イタリアのイタリアですベネト州、ベネト、うんうん、辛口なんだけど、うん、後味に甘みがあって、うん、昼間飲んだり食前酒とかにいいっていうね、うん、リスワインさんは金土日だけのお店なんだって、ね、すごいいろんな国のそうだね、ワインあったよね。いろいろとね、まあ、国内のワインもあったし、長野のワインも、うん、イタリア、アメリカ、もちろんフランス、フランス、うん、たくさんいろんなのが取り揃えてて面白いワインショップだった ね、うん、ねと5時以降はご飯とワインっていうことで、うん、お料理に合ったワインを出していただけるっていうね、うん、面白いお店だったね、うん、はい、じゃあ乾杯。乾杯。おいしい、はい、うんうん、知らないお店がまだまだ林の中にあるんだね。林の中にね本当に別荘街の中にひっそりと、うんうんうん、ああいうお店があったりするので、うん、軽井沢って面白いなと思って、うん、いただきます。今日このね、ほうれん草、はいはい、今のバター炒めにしてみたんだけど、うんうん、この間佐久にお住まいの方から教えていただいた、うんうん、赤坂直売所って、はいはい、あれはどこになるの。佐久の佐久平よりもちょっと軽井沢から見たら先だね。西になるのかな、うん、10分ぐらい走ったところ初めて行ってみて、うん、もうほうれん草があんまりにも元気そうだったから、本当にね、何ツヤツヤしてるし元気ですっていう感じだったので、直売所のはしごしてさ、うんうん、赤坂直売所の後に私たちよく行く浅間の香り行って、浅間の香りさんでトマト買ってきたじゃない、プチトマト、はいはい、なんだっけ、SK 農園とかなんかちょっと名前忘れちゃったけど、うん、めっちゃ甘いんだよね。めっちゃ美味しかったね、トマト濃厚だよね。あと、ゴロベーマイですか。ゴロベーマイも初めて買ってほら、ストーブのさ、お鍋買ったからご飯が炊けるっていうので、うん、ゴロベーマイこの間初めて炊いて美味しかったね。美味しかったね、うん、新年会、はいはい、中軽井沢のビストロバードさん、うん、ビストロバードさん、うん、忘年会で動画に確かしたと思うんだけど、うん、スチームエイトさんと同じ会社がやっている、うん、まあ本当に向かい側にあるのかな、うん、美味しかったよね。美味しかったね、うんうん、割とお手頃価格で、うん、まあ、いわゆる居酒屋っぽい雰囲気の中で、うん、割とこう凝ったお食事っていうかさ、そうだね、うん、ワインだとかビールだとか、うん、まあ、ハイボールウイスキーなんかもあるけど、うん、そういうものを飲みながら美味しくいただける手頃な、うん、そうだよね、うん、フランス風料理、なんかビストロバードさんは曜日によっては焼き鳥バードになるんだって、うん、で今回動画見てますって声かけてくださった方もいて すごく嬉しかったね、うん、ありがとうございますそう、そんな感じで新年会、こう雪の中をさ歩いて行ったじゃない。そうね、結構雪の降ってる日で長靴履いて、ね、長靴履いたね。やっぱりさすがにこちらの方は長靴履いてらっしゃらない。そうだね、うん、私たちはもう重装備っていうかさ長靴でスノーブーツ履いて、うん、私なんかこんなモコモコの帽子かぶって、うん、寒さ対策して手袋して、うんうん、言ったよね、うん、やっぱり今年の冬は暖かいってみんな地元の方言うとおっしゃるけど、まあ、ね、うん、まあ、雪は降って積もっていたけど、うん、気温自体はね、大して下がってなかった。でも雪の中を行って、うん、雪の中歩いて帰ってきてっていうのがなんかすごく新鮮でワクワクしちゃって、うん、最近のトピックといったら、うんうん、2人で2024年で健康増進委員会っていう委員会を立ち上げてね、まあ、週に1回こうあえて何か体を動かす、うん、できれば歩くことを目的に、ね、周辺をちょっとねしようっていうさ、が1時間から2時間、まあ、うん、どっかよ行った先でカフェとか寄ったら3時間ぐらい、うん、その時によって変わると思うけど、うん、健康のために歩こうっていうことで、うんうんうん、私ウォーキングシューズ買って、
スニーカーをね。そう。ほかおねおね。ほかおねおね。もうちょっと派手めの色合わせが綺麗 な、うん、な色だよね。色合わせがすごい。ほかの靴、うん、ウォーキングシューズ買って、うん、歩いてきたね、うん。今回は行った先が佐久間、うん、テラス佐久間さん。佐久間さんね、大好きな。テラス佐久間さん久しぶりにどうしても引っ越してから行ってないから行きたくって、うんまあ、ちょっと あるけどあのテラス佐久間さんまで歩いて、うん、お邪魔して、うん、楽しかったね。楽しかったね。でやっぱりここ歩きながらさ、うん、車では行かない道を入るじゃない。はいはい。こんなところにも道あるよねって言って車だとやっぱりちょっと細くて入るのが怖いので入らないけど、うんうん、歩きだからちょっと行ってみようかって、うん、なんかちょっと曲がってみるみたいな感じで曲がったらさ、うんうんうん、知らない世界に入り込むっていうのでさ、いろいろ新しい発見があるよねそう、うんうん、週に1回健康増進委員会をこれからも、うんうん、委員会の会員として2人だけど、うん、まだ2人だけどまあできれば楽しいことを考えながら、うん、毎回考えながらやっていきたいな、うん、でもそう言われると、うん、昔やってたよ、都内のカフェ巡りやってたよく覚えてね、そうだ、白金まで歩こうとかさやってたね、アマンまで歩こうとか言って、アマンでちょっとお茶して帰って帰ってくるとかねやってたやってた。あれとは同じようなことを、うん、自然の中でやるみたいな、軽井沢版、軽井沢バージョン、健康増進委員会とは違うけど、うん、プール行ってるじゃん。あ、そうそう、プールも週1回行って、うん、あの今年の目標がバタフライ25メートルってことだけど、うんうんうん、やっぱりすごく難しいことが分かって、うん、まず第一歩は足だけ、うん、キックね、キックが今までやったことないキックの仕方なので、うんうん、足はバタフライ、手は平泳ぎ、うんうん、っていうことで、まあ、ドルフィンのような足で平泳ぎだから、うん、ドルヒラっていうらしいんだけど、ドルヒラで、ドルヒラを今頑張って、うん、この間25メートル行けたの、うん、おすごいね。だって最初はね25メートル泳ぐの目標とか、そう普通に25メートルできるようになったから、まあ、体力もついたのかなと思うし、うんうん、私この間、うん、仕事をしてたらさ、うん、なんかこの辺でなんかジリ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 ってなんか虫がいるような、うん、声がしたわけよ。で、家の中に1月だし、うん、虫なんかいるわけないよね。そしたらあーっと思って、トンボがいる、トンボが飛んでる、家の中に1月にトンボがいるって意味が分からなかったんだけど、うん、おつねんトンボだね。おつねんトンボ、糸トンボの仲間、ちっちゃい、そういうことで、おつねんトンボっていうんだ。生態、成長の姿で冬を越す、うん、どうしてそんなことできるの。やっぱこれ高原にいるらしいじゃない、うんうん、高い標高の高いところにいるらしいから、うんうん、まあ、東京ではお目にかかれないことだったのかなっていう感じだよね、うんうん、あのこの冬はですね、うん、赤い鳥、冬の赤い鳥が、うん、例年よりも多く、うーん、赤い鳥が、赤い鳥が多くいるんだ。多く、まあ、飛来、うん、いわゆる当たり年っていう言い方したりするけど、なるほどね、うん、旅来っていう、旅来さんっていう、はい、あれは旅行サイトっていうのかな、うん、で全国の、うん、まあ、旅行の案内をするサイトなんだけど、うん、軽井沢のヒルトンホテルの、うんうん、ホテル秘境さんの、うんうん、まあ、CM というか、うん、宣伝に私たち出演させていただいたっていう、出演させていただきましたまあ、ご縁あってお声掛けいただいて、まあ、こういう、まあ、50代60代の夫婦が旅をしますよっていう設定で、こうホテルに泊まってこんな風にお食事をしてとか、お庭の散策をしてみたいなシーンを、あのプロのカメラマンがさ来てくださって撮るっていうね、まあ、エキストラって言い方するのかな、をさせていただいて、うん、面白い経験だったね。だったね、まあ、あくまでも主役はホテルであり、うん、お料理だけど、うん、 まあ、そこに人間がいないのは極めて不自然なので、うん、そこに、まあ、背景のように我々がそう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 で、なんかさ、やっぱりこう旅行するわけで、うん、なんか売りがやっぱお食事が美味しいところだから、うん、私たちそのお食事を食べるシーンなんかもあって、うんうん、本当に食べていいですよって、ね、いただいてめちゃめちゃ美味しかった。
ったよね。そう、食べるこうステーキとかさ、うん、あのちょっと自分たちではなかなか行かないようなステーキとか、めっちゃ美味しいねって言いながら、まあ、声はさ入んないよって言われるか、もうこうわえわね、わちゃわちゃ言いながらさ、うんうん、お食事させていただいて、うん、それをプロのカメラマンが撮ってるっていうね、うんうん、なんかめったにできない経験をさせていただいて、ね、まあ、旅来さんがこれお話ししていいよって許可をくださったので、うんうんうん、なんだろう、どこに飛んだらいいか多分分かんないから概要欄にちょっと URL 貼っとこうかなと思うので、私たち素人ですねっていうさ、もうなんかゆっくり歩いてくださいって言われて、なんか こんな感じ、うん、自然に歩いてるつもりなんだけど実際に出来上がったものを見るともうなんか こんな感じで歩いてて、まあ、緊張したわけじゃないけど、うん、緊張があったわけじゃないけど、特にこうスタスタ歩くのはそんなに違和感ないかもしれないけど、うん、ゆっくり歩いてくださいって言われるといろいろ、めちゃめちゃ気持ちがいいよね、うん、なんか不自然な感じでした、ね、不自然な歩き方とかして、うん、まあ、そんな面白い光景が見られるので、うんうん、まあ、もしお時間があったら旅来さんのサイトで私たちのことを見ていただくのは面白いかなって、ということで、ということでまあ本当に最近あった面白いことっていうことで、もう私たちの日常を記録して、これからも今年も楽しくね、どんなことをしているのか記録していきたいなと思いますので、これからもよろしくお願いします。よろしくお願いしますそれで改めまして、乾杯ちょっとしかないけど、ジャニー。